はようございます、東京に戻ってきて現実の世界に戻ってきました正月本当に暴飲暴食をしたので、仕事が始まるまであと数日時間あるんですけど、体を整えるためにメンテナンスやら体を動かしたりとかもろもろする期間を作ってます。北海道から帰ってきて2日間くらい経ったんですけど、なんか肌の調子がやっぱ全然違う気がするんですけど、何なんだろうこれ。北海道に行った時マジで肌の調子が良くて毎日すっぴんで、でも帰ってきてこの2日間とかもすっぴんなんだけど、なんか赤みが出てきた気がして、やっぱ乾燥とかなのかなと思ったりしてます。そして昨日からマウスピース矯正の7番目のマウスピースを装着し始めて、すごく痛いし、なんかより滑舌が喋りにくくなってる気がするんですけど、正月休みで帰省してる時は結構本当食べたりとか暴飲暴食してる時間が長かったから、マウスピース外す時間も一回お正月だしっていう気持ちでね、少し長くなってたので、最低でも20時間以上つけなきゃいけないので、ご飯食べる時間も少なくして、はい、なるべくマウスピースを外さないように頑張ります。今日は恵比寿にあるラ・ピラティスっていう、整体とピラティスがどうやら一緒になっているサロン、興味があったので予約してみて2時から行きます。行ってきます。今日はシールームリーンのプレスに遊びに来ました。最近お洋服全然買ってなくて、ちょっとお洋服欲しいなと思ったので、シールームリーンのプレス、リナがいるので来てお洋服買いに来ました。このトップスかわいい。かわいい、めっちゃ似合ってる。かわいくない？これ何？これシールームリーンのロゴシールームリーンのロゴの新作のニットトップスらしいです。私もスタッフぐらいさ、マジで知ってる、スタッフぐらいさ把握してるんですけど、アイテムこれちょっとネイビーにしようかなと。このロゴが可愛い。そうなの、 SRL って書いてある SRL ね。そうそうそう、大人っぽいよね、うん、何このロゴみたいに。そうそう、可愛くない、うん、これ可愛い。本当はちょっと渋くだけど、なんか意外と薄手のニットさ全然持ってない。なんか厚手ばっかりさ、確かに着ぶくりするから、薄手のこういうさニットあったらさ、うん、使えるよ。そうなの、丈も可愛い。なんかさ、うん、チラッと肌見せるみたいな。そうなの、花山さん購入1着目、ショート丈のトレーナー。そうなの、めっちゃ気持ちいい。そうなの、これね、肉厚みたいな。で、後ろじゃない、裏地がね、ファーになってんのよ。あ、ほんとだ、そう、もこもこしてて、これとこれ合わせたの可愛い。こんな合わせ可愛いよね。下からこの、そう、ガーターのね、ベルトが出るの。え、これ可愛くない？似合いそう、めっちゃ好きそう、みずき。めっちゃ迷う。アイコンにいた、これ、ベージュ。これも可愛い、ショート丈のカーキの MA1 ね。ネイビー買ったんですけど、カーキもめっちゃ可愛くて、マジでカーキだったかなって今ちょっとすごい揺らいでる。いや、カーキの方が 100% 見慣れてるだけなの。ネイビーが全然見慣れてない。そうだよね。カーキも本当に可愛い。でも短いね、やっぱり。そうなの、ネイビーの方が長いなと思う。めっちゃ可愛いけどね。うん、本当に可愛い。肌触り気持ちいい。気持ちいいっしょ。気持ちいい。春先とか1枚で。確かに。でも可愛い。可愛い。これも買います。ね、これ可愛い。紹介してくれ。こちら、フィーネックニットと言いまして、胸元が厚めに入っている。かわいい、大人じゃない？めっちゃかわいい。なんかさ、いい大人の女子みたいな。このパンツもかわいい。これね、これめっちゃいいんだよ。ちょっとコーディネートしてみましたが、こんな感じで着たいな。このセットパンツずっと濡らしてたけど、やっぱ欲しいな。これね、履いたらなおさら欲しい。スニーカーでもいけそうな時じゃない？あ、で、こちらちょっといいですか？なんですか？上もございまして。なるほどね。超楽ちんなの。確かに。でも、やる気にしないっていう。確かに、かわいい。かわいい。セットアップで着てみました。かわいい。こんな感じです。確かに、本当にだるぎに見え
ですね、セットアップできても。首元は高さ出しても可愛いし、とっても可愛い。このパンツやっぱ欲しいな。服装も可愛いな。これ可愛い。これも絶対買います。これ何？カスタード色？新色のカスタード色のトレーナー。可愛いこれ。可愛い。まずひき肉、えのきさんをね、切ってこのボウルの中のひき肉と一緒に入れます。ここにお酒と醤油を混ぜます。ずっと使ってます。あ、やっば、今の見た？こういうとこ、まあいいんですよ、スプーン使うだけ頑張ってますよ。混ぜます。鶏ガラ入れたら美味しいからね。鶏ガラと醤油を入れます。ほんの気持ち醤油入れようかな。あとでごま油とか入れるから味は調整します。おろし生姜ちょっと入れます。そしたらひき肉とえのきをね、はい、丸めてスープに投入します。そんなに崩れないと思うから軽くにするよ。まあ崩れても一人だし。いつも何食べてますかとか結構聞かれるんですけど、結構作ってるよ。動画用にちょっといいところを見せようとビニールでやってみたものの、結局手が一番早いということで、私の大好きな舞茸さんを投入。舞茸入れると出汁が効いて美味しいんじゃないかしら。いろんなキノコ入れても美味しそうだなこれ。舞茸投入して、最後に白滝。具材的にはこんな感じですよ。鶏団子と白菜と舞茸と白滝入れました。ここに味を足します。このごま油ね、めっちゃ美味しくて何本もリピートして買ってます。ソルソルソウルっていうのかな、すごい美味しいのでおすすめです。これとラー油で、食べる時でも良さそうだけど、ラー油こんな感じ。うわ美味しそうだね。いただきます。鶏団子にえのき入ってるのもいい。鶏ガラと醤油とごま油ととかこんな感じで作ってて、具材がほんと何でもいける。中華系のさ、もやしとか人参細く切ってとかえのきとか何でもいけるから、このスープいいよね。うん、おすすめどれですか？うたさん YouTube 出演おすすめどれですか？水木に似合うやつ。水木とか言ってはい、かわいいセットアップ大好き。マッシュへようこそ。あ、これもかわいいですね。またグレーになってる私はい、ということでミースロへの展示会で私がオーダーしたアイテムを着てみました。1着目はこのリブトップスをオーダーしました。めっちゃ可愛くないですか？絶妙なくすみブルーが可愛くてこのリブトップスをオーダーしました。2着目はこのラメトップスなんですけど、今季の春夏はラメアイテムがすごくトレンドだったので取り入れたいなと思ってこちらを頼みました。このセットアップもめっちゃ可愛くて、楽ちんなのにめっちゃおしゃれで、この夏着ること間違いなしと思ってオーダーしました。ミースロエの春夏めっちゃ可愛かったので、皆さんチェックしてみてください。